こんにちは、ハルトです。9ナーツリーのポッドキャストへようこそ。今日は本の要約とレビューをします。全部無意識のせい。こんがらがった人生をシンプルな先にするケミのレシピは、シンプリーライフ時によって執筆された、私たちが普段気づかない無意識の動きを明らかにし、複雑に感じる日常や人生をよりシンプルに再構築するための一冊です。本書では無意識のパターンに気づき、それを味方につけることができる具体的な知恵や方法論が紹介されています。なぜ私たちは思い通りに行動できなかったり、同じ失敗を繰り返したりするのか、その根源的な理由に踏み込み、実体験や最新の心理学、脳科学の知見をもとに、人生をより良い方向に導くヒントを分かりやすく解説しています。この本は現代人が抱えがちな、なんとなくくじ苦しい、自分を変えたいけどうまくいかない、自信が持てないといった悩みに寄り添い、無意識のを活用して本来の自分を取り戻し、毎日をもっとシンプルに楽しくの生きるための倒しるべを示します。読むことで自分の内面との向き合い方や余計な思い込みを手放し、人生の迷路から抜け出すためのヒントが得られるでしょう。この本の重要なポイントをお伝えします。まず最初に、無意識が人生にもたらす影響。本書のまず最初のテーマは、無意識が私たちの思考や行動にどのような影響を与えているかについて深く掘り下げています。著者は、私たちの選択や価値観、感じ方の多くが自分で決めていると思いがちである一方、実は幼少期の経験や社会的なたどり込み、繰り返しの行動パターンなど、無意識領域に根ざしていることが多いと述べています。自分ではコントロールできていない自動運転モードで過ごす時間の長さに気づくことで、本当の自分が何を求めているのか、無意識がどんな思い込みや偏見を抱えているのかに目を向けることができます。普段のふとした習慣や癖、特定の人に対する反応など、自分の行動の根本原因を探るワークや力が充実しており、気づきだけでなく無意識を見つめ直す重要性が解説されています。次に、思い込みから自由になる方法。第2の重要テーマは、私たちを払っている様々な思い込みをどう手放すかです。人間は成長や社会化の過程で知らず知らずのうちにたくさんの思い込みを身につけます。ゼロルルしなければいけない、自分はこういう性格だ、人から愛んと思われたくないなど、無意識の中に染みついた価値観や自負は、実は自分を苦しめ人生を複雑にしている原因でもあります。本書では思い込みが生まれるプロセスを明らかにし、自分の考えや価値観の玉増しをする具体的な手法が紹介されています。ジャーナリング、内省ワーク、日常の出来事の意味付けを変えるトレーニングなど、科学的かつ実験的な方法が提案されており、読むだけでなく、実際に行動に移すことで新たな視点と自由を手に入れられる内容となっています。さらに、無意識を味方につける習慣。第3のテーマは、無意識の力をネガティブなものとして捉えるのではなく、上手に利用し味方にしていくための習慣化の技術です。著者は、望ましい無意識の使い方を身につけることで、毎日をシンプルかつ快適に過ごしやすくなると提唱しています。具体的には、小さな成功体験を積み重ねてできる自分を無意識に座り込む環境や人間関係を意図的に整える、余計な情報や刺激を減らす工夫などが紹介されています。また、習慣が変わればいつの間にか心の状態や人との関わり方も前向きに変化していくプロセスも詳細に説明されています。失敗にくじけずに続けるコツや自分に合った習慣の身につけ方も豊富に掲載されており、無意識レベルで自分を変えたい人にとって非常に役立つ章です。そして、人生をシンプルにする実験テクニック。本書の4つ目のトピックは、こんがらがった人生をシンプルに再構築するための時間的なテクニックの紹介です。無意識の奥に眠る複雑化数への執着や人間関係での悩み、シギオスや家庭でのストレスなど、あらゆる局面で使えるシンプル化のノウハウが満載です。本当に必要なこと、無人を見極める
断捨率の考え方、選択肢を減らすことで意思決定を楽にする方法などが具体力とともに解説されているため、読者自身の日常に周知に取り入れやすいのが特徴です。人間関係の整理、市議との優先順位付け、情報の取り入れ方などにまで踏み込んだアドバイスが書かれており、食生活に主した形でシンプルに生きる力をしまうサポートとなっています。最後に、本来の自分らしさの発見と幸福感の向上。最後のテーマは、無意識の絡まりをほどいていくことで本来の自分らしさを発見でき、幸福感が高まるというプロセスです。人は社会の中で理想像やプレッシャーに流されがちですが、それ自体がストレスや不安の根本要因になることが少なくありません。著者は自分の無意識に耳を傾け、自分らしい価値観や人生の軸を見つけ直すことで全てが楽になり、自然に無の手が好転し始めると説いています。自分を大切にし、本当に大事なものにフォーカスした生き方を実践すると、余計な思考や悩みがなくなり、自分自身と他者の幸せにもつながる好循環が生まれると語られています。幸福感を高め、より充実した日々を送るための考え方と行動が分かりやすくまとめられており、自己変革を目指す方にとって非常に有意義です。結論として、本書全部無意識のせい。こんがらがった人生をシンプルな先にする詩のレシピは、忙しい毎日の中で本当の自分を身に慕っている気がする人、すぐ悩みや不安にとらわれてしまう人、自分の行動パターンや価値観を変えたい人、シンプルに生きたいと思いながらもなかなか行動に移せない人などに特におすすめしたい一冊です。著者ならではの柔らかい語り口と心理学や脳科学にも裏付けられた具体的な方法論は、誰もが無理なく実践できる内容に仕上がっています。自己啓発書によくある意識高いコータの押し付けではなく、自分で気づき、受け止め、少しずつ変わっていくプロセスが従事されている点が多くの読者に共感を呼ぶでしょう。現代の混沌とした情報や人間関係の中で悩むすべての人に必ず一つは切り立つヒントが見つかります。他の自己啓発本との違いは、無意識という目に見えない部分へ優しくアプローチし、根本から生き方をシンプルに導いてくれる点です。日々のストレスや何かがうまくいかない原因として無意識を理解し、少しずつ改善していくきっかけを与えてくれる本書は、自分自身に優しくなりたいすべての人に強くお勧めできます。今までの思い込みを手放し、より自由で幸せな人生を送りたいなら、まさに今すぐ手に取るべき一冊と言えるでしょう。ご資源いただける場合には、シンプリーライフポッドキャストの説明に記載した Amazon リンクから本を購入できます。どごの感想をぜひお聞かせください。それではまた。